国家と制度のギャングル。今、日本の皇位継承は、制度の寿命に直面しています。男子に限る規定は、明治が作った100年のルール。その結果、皇族男子は激減し、このままでは、天皇が不在になる、未来さえ現実味を帯びています。伝統とは、制度を守ることではなく、精神を守り抜くこと。推古天皇、持統天皇、日本は女性天皇が国家を安定させてきた歴史を持つ国です。2600年の歴史を守るために、100年の制度に縛られる必要があるのでしょうか。未来へつくべきは、男系のこだわり、ではなく、象徴としての祈りと徳ではないでしょうか。